ロッテルダムのビル群とエラスムス郷1769年の地図ニューウェーマース川、またはニューマース川はオランダを流れる川でライン川がラインマーススヘルで三角州に流れ込んで分岐した川の一つである。リデルケルクの北岸でレク川とノールト川が合流した地点より下流がニューウェーマース川となる。そこから西へロッテルダム市街地中心部を横断するように流れ、 ロッテルダムの西端付近でアウエマース川と合流する地点までの約2 4トルがニューウェマース川である。ニューウェマース川はオランダで最も都市化された地域を横断しており、大規模なロッテルダムの港湾施設なども流域に連なっている。河川幅は2 6 5メートルから4 6 5メートルである。川の名前にマースと入っているが、実際に流れている。 水のほとんどは、ライン川起源である。ライン川パネルデンウン河ネーデルライン川レク川、ニューウェマース川スホール川北海中世初期において、この川はメルーエデ川の下流にあたる川で、名前もそのように付けられていた。何度かの洪水を経てマース川が流路を変えて、メルーエデ川の流路に重なり、この川の名前もマース川にちなんで付けられた。その後何世紀もの間、 アウデマース川と共にマース川の河口三角周部分を流れる本流の一部分であった。しかし、再びライン川とマース川の流路が南に移った。結果、この川の源流は再びライン川となって、現在に至っている。現在、マース川起源の水はほんの少ししかこの川に流れていない。ニューウェーマース川。ありがとうございます。